ゆりです。今日は大和井の駅に来ています。駅直結のショッピングモールができた大和井。今日は友達が母校に帰るのでそれについていきます。スクールバスを待っています。駅前からスクールバスに乗って向かう先はルーテル新学校。関係者だけが乗ることができるスクールバスですが、バスを待っている間に友達が昔お世話になったスタッフの方を見つけたので事情を話し、私も一緒に乗れることになりました。友達は日本で牧師をしていて、教会にはいろいろ宗派がありますけれども、その中のルーテル系の教会で宣教活動を行っています。界隈の山の奥、道路の名前で出てきたドーフォン山、道の風の山、日本語読みだと道風山となるところに進学校があって、そこの大学院に友達はかつて通っていました。はい、もうこちら学校の一部です。左手のところがゲストハウス、この坂を登ったところが入り口になります。ルーサランセオロジカルセミナリー、漢字にすると真義奉神学院。母体となったセントラルチャイナユニオンルーテル神学校は1913年中国湖北省に設立されました。創立110年の歴史があります。アジア各地からルーテル系の教会の牧師さんたちがより学びを深めるために集まる学校です。友達は通学というよりはスクーリングを行っていて、2、3ヶ月に1回香港に来ていました。そのスクーリングの期間と私が駐在で香港で働いていた期間とが重なっていて、なかなかに厳しい時期を共に過ごすことができた不思議な縁のある友達です。その後私は彼に自分自身の結婚式を日本で執り行ってもらっています。ここの進学校、中国の様式がすごく組み込まれていて特徴的なのですが、いかんせん関係者でないと入れないので、今回友達が母校に戻るついでにくっついてきました。こちら、この後友達が偉い先生とお会いするはずのレセプションルーム。先生の到着が少し遅れているようです。校内にはこのように寄付の名簿もありました。敷地内、建物がとにかく素敵ですが、圧巻なのはこの眺めの図書館。正面、入り口入ってすぐこのガラス窓です。ルターの宗教改革から2022年で505年ということで、記念の展示が入り口近くにありました。中でも一番目を引いたのが、今のルターの顔写真がパッケージになったお茶。円盤のお茶は時間をかけて熟成させればさせるほど価値が上がります。下の階の展示は学校の創立110周年を記念する展示。学校の名前が入っているちょっと年代物っぽい木箱の中には歴代の刊行物が入っていました。外側には創立時の地名と学校名が書かれています。この写真は学校の外に日本軍の戦車が来た時のもの。こちら側は自習室、光がよく入る気持ちの良さそうな場所です。湖北省にあった学校は1948年中国本土の混乱のため香港に南下。同じく台湾の山奥のパッティン、白い田んぼという場所に移りました。その時の写真や看板なども展示されています。こちらの図書館、約10万冊の書籍を保存していますが、やはり特に200番台、宗教に関する本がとにかくひたすら集まっています。日本の図書館分類とはちょっと違ったみたいですね。こちらはパクティンの校舎で使われていたはかり、食材を購入する際に使っていたそうです。こちらのドーフォンさんの校舎に移転してきたのは1992年のこと。開発の都合でこちらに移転してきました。白い壁に黒い瓦というとても中国的な外観の校舎。
廊下が半屋外になっていて、雨が降ってきたらこう吹き込んでしまうというのは香港の学校でよくあるスタイルです。いつも廊下が水浸しになっちゃうなぁと心配をしています。日本だと完全にここの部分が壁になりますよね。中庭に向けてあの壁に縦に書かれている文字は聖書の言葉、旧約聖書イザヤ書43章19節、見よ私は新しいことをすると書かれています。1992年に校舎がこの地へ移転した時の記念碑、大きな十字架の下に置かれています。出入り口に向かう通路もこんな感じでものすごく中国的。学校の敷地内に立ち入る場合は予約をお願いしますと記載されています。さて、今までのところは通常でしたら立ち入れないのですが、ここから先のところは開放されているエリアになります。先ほどの新学校と母体を同じくする団体のクリスチャンセンター、実はこちらは1930年にはもう団体が土地を購入していて、香港に限って言えば先ほどの学校よりも長い歴史があります。ノルウェー人のライトフェル牧師によって開かれたこちらのクリスチャンセンター、設計はデンマーク人の建築家ヨハネス・フリップ・モラーによるものです。こちらの建物の写真をご覧になったこともあるのではないでしょうか。とても中国風味のあふれる建物ですが、教会です。尖った塔の上には十字架、黒い瓦屋根の先端には僧侶の人形、二重の塔のような建物で形は八角形、設計者のヨハネス・プリップ・ミラーの名前が記された板がありました。六角形の窓、白い壁、そして赤い円柱、とても中国的です。また目立つのがこちらの鐘、鐘の外側には六角形の星が刻まれているのと、あとこの金色の十字架と蓮の花、これはこのクリスチャンセンターのシンボルマークになっています。横にあるこちらの建物は事務所やお土産屋さんになっていますけれども、この上の部分を見ると横のギザギザになっているところが特徴的ですね。こちらの正面にも見えますが、おそらく恵みの州の慶州の建築様式を取り入れた建物になっています。正面はゲストハウス、宿泊者以外は立ち入り禁止なので、ちょっと遠くからその姿を眺めます。今回隣の新学校とこのクリスチャンセンターに来るにあたり一番訪れたかったのがこちら、蓮の洞窟と呼ばれている場所です。先ほどの八角形の特徴的な建物、聖殿のちょうど真下にあります。ここにも十字架と蓮の花のモチーフがありました。正面に掲げられている聖書の言葉はマタイ 12-28 から、すべて疲れた人、重荷を負っている人は私のところに来なさい、私があなたを休ませてあげますにちなんだ4文字、出口のところにあるこちらの4文字はマタイ 16-24、自分の十字架を背負い、そして私についてきなさいの文字が書かれています。さて、このクリスチャンセンターの敷地は広くて、本当は私はあともう一箇所、石が円形に置かれた場所に行きたかったのですが、ちょっとそこへはたどり着かず、こちらの命の門、狭き門に着きました。門の右と左には聖書の言葉が対句になって書かれています。そして門をくぐった先にあるのがこちらの大きな十字架、十字架に書かれている文字は完了した、キリストが十字架に貼り付けられ命を渡す時の言葉で、ヨハネ19章30節からです。山の下の町を一望できる場所にある十字架は高さ約12メートル、ハイキングコースの近くにあることからこの十字架の存在を知っている人は意外に多いかもしれません。
このクリスチャンセンター一帯の様子を見ると、キリスト教の中国現地化運動の展開の歴史がわかるとのことで、法定戸籍となることも検討されていましたが、教会はそれを拒否し、2009年第2級歴史建築となるというところで落ち着いています。こちらの六角形の休憩所、内側にはキリストの生涯を描いた6枚の手書きタイルが貼られています。以前はこんなに整っていなかったなぁと思いながら見入ってしまったのが、こちらの5つのパンと2匹の魚のイラスト。ここのクリスチャンセンターではこうした絵付けにも力を入れていて、お土産屋さんに行くとキリスト教のモチーフのある食器を買い求めることができます。中国風味あふれるクリスチャンセンター、パッと見た時はあまりの大胆さに驚きましたが、これは仏教徒や道教信者が訪れやすく居心地が良いように、伝統的なデザインや装飾をできる限り取り入れた結果だったということが分かりました。最後に5つのパンと2匹の魚のモチーフをもう一つ見つけました。台湾の山の奥にあるちょっと不思議な場所、とてもいい時間を持つことができました。それでは、ハーチーギン、ユリでした。